さて交代の選手を用意しているようですが、アカデミー出身の新人もここで出してきます。初めての公式戦ですから緊張するでしょうね。僕がデビューした時は自信はあったんですが、周りがすごい選手ばっかりだったので、彼らの足を引っ張るようなプレーはしたくないという思いでした。福西さんのデビューは95年でしたよね。確かにあの頃の岩田は代表クラスの選手ばかりでした。はい、最初リードするチャンスです。ゴール、先制点です。何度も相手のゴールを疑うようなシーンが続いていましたが、ついに得点につなげました。スペースがある、決まった。失点直後の同点ゴール、試合を振り出しに戻しました。結構な距離を独走してからのフィニッシュ。スペースを与えすぎるとこうなるんですね。試合終了まであと30分あります。さあ相手陣内に攻め込んでいきます。ここからどう仕掛けていくか。ライン際でキープしました。ゴールに迫ります。ここでなんとかボールに寄せてきました。福西さんもご存知でしょうが、リーズが移籍市場で大本命を獲得しました。彼は才能を秘めた本物のタレントですね。コーチの指示に従って熱心に練習すれば、いずれサッカー界を代表するスターになるでしょう。ここで取り返します。スペースへのボール、これはキーパーのファインセーブ。選手の交代が両チームにあるようです。コーナーキックを蹴った。キーパーが難なくセーブしています。クロスボールがボックス内の味方へ。ボールをクリアしました。試合終了まであと20分です。ディフェンスがうまく対応。スルーパスが味方に通る。このパスはまっすぐ相手に渡ります。ボールがこぼれました。さあ味方も連動して動いてくる。あと誰か反応しているか。ピンチは続きます。相手の選手に当たったようですね。コーナーキックになります。どうやらベンチに動きがあるようです。さあボールを蹴った。この位置でインターセプトします。どこから攻めてくるのか。ボールを奪った。プレスが効いています。スルッと上がってパスをカットしました。ゴールキックとなりました。相手ボールになります。主審がファールを取っています。フリーキックになります。これが最後のチャンスかもしれません。ゴールに結びつければ1点リードですが、見事なパスですね。
しかしキラーパスにはつなげられませんでした。カウンターのチャンスが巡ってきた。中で選手が待っています。ゴールキーパーが飛びついて止めた。ああ、ベンチが動きました。控えの選手と変えるようです。コーナーキックが入ります。これは決まりません。キーパーが触りました。いやー、少し力が入りませんでしたね。試合は同点のまま時間がなくなってきました。この攻撃が勝敗を分ける鍵になるかもしれません。このコーナーキックが引き分けと勝ちを分けるかもしれません。ショートコーナーですね。このヘッドは脅威にならず、キーパーがセーブしています。アディショナルタイムが2分増やされました。ボールには行っているか。どうだ。PK かどうか難しい場面でしたが、サポーターは今の判定に納得していないようですね。抜け出しました。ここからどうする。勝ち越しゴールが決まるかと思われた1対1の場面もキーパーが見事に対処しました。ここで勝ち越されると反撃する時間はほとんどありませんからね。最高のセーブでしたね。ここで試合終了です。福西さん、初出場を果たしたアカデミーの選手ですが、今日の試合をご覧になった上での評価をお願いします。しっかりとゴールを決めたことで十分に存在をアピールできました。即戦力として使える選手はチームにとってもありがたいでしょう。これで次の試合でも起用はほぼ確実ですね。